回のタイトルは処理速度が10倍にカルダノのサンデースワップがバージョンアップ間近です。ぜひ最後までお付き合いください。カルダノ関連のトークンを売買できる分散型取引所レックスであるサンデースワップは2024年5月3日に性能を大幅に向上させたサンデースワップ V3 が近日中にメインネットでローンチされることを発表しました。サンデースワップはカルダノ基盤の様々なトークンを交換できる分散型取引所レックスであり、流動性提供で手数料報酬を獲得できる機能も提供されているほか、独自トークンのサンデーも発行されています。公式発表によると、現在実施中の提案投票が可決された場合、サンデースワップ V3 は2024年5月8日またはその直後に稼働することになるとのことで、これによって取引処理速度が10倍になり、手数料も安くなるとも説明されています。1日あたり約51万8400件の注文を処理。サンデースワップ V1 は1日あたり約5万1840件の注文を処理することができたとのことですが、サンデースワップ V3 では1日あたり約51万8400件の注文を処理できるため、取引処理速度が文字通り10倍になるとされています。今回のアップグレードはスケーラビリティ、拡張性を大幅に改善するものであるため、これによってより多くのトランザクションを処理することが可能になり、取引時に発生する手数料も低減される予定だと伝えられています。サンデースワップはすでにサンデースワップ V3 のホワイトペーパーを公開していて、2024年2月にはパフォーマンス比較の説明記事も公開されています。最後までご視聴くださり誠にありがとうございます。当チャンネルでは仮想通貨に関するニュースをお届けしております。よろしければチャンネル登録・高評価をお願いいたします。